した座席のリクライニングは元の位置まで戻していただきますようご協力をお願いいたします。ご理解のご案内いたします。新幹線途中浜松、名古屋、京都と京都から終点の岡山まで各駅に停まります。光471号岡山駅13時10分に降りました同じホーム6番線、東海道線下り浜松駅13時4分に4番線、上り熱海駅12時55分に1番線から発車いたします。次の静岡では5分ほど停車をいたします。発車は12時56分です。車内にお忘れ物をなさいませんよう今一度お手回りにお確かめください。ご乗車ありがとうございました。静岡に到着です。We are stopping at Shizuoka Station. The doors on the left side will open.